はい、どうもゲーミーさん山田です。本日はですね、私山田が選ぶ可愛いポケモントップ10という、そういった動画をちょっと作っていこうと思っております。こちらなんですが、ポケモン GO で実装されている第1から第3世代ではなくてですね、本家の方で、出演しているポケモンたちを、今回全てピックアップしております。本家を知らないという方はもしかしたらちょっと見たことないポケモンが出てくるとは思うのですが、可愛いは正義ですね、今回あ、俺も私も可愛いなともしもそのポケモン思われたならば、ぜひね本家の方もちょっと調べていただけるといいななんて思うんですけれども、それでは早速やっていきましょう。まず第10位アシレーヌですね。割とゴテゴテしたように見えると思うんですが、これも歴史としたポケモンでございます。僕からするとまあそうですね、アシレーヌ、まあ人間に例えるとなんですけれども、まあ、シロガネーゼですかね。はい、もう見てわかる通り圧倒的な白ガネーゼ感のねを身にまとっておりますね。多分ですね、娘がフィギュアスケートやってますね、かクラシックバレーどっちかやってます。生息地は銀座だと思われます。続きまして第9位、テールナーですね。こちらまあ御三家ですね。はい、まあテールナーね、まあ現実に例えますと、まあ隣のクラスのちょっと強気な女子ですね。多分ジョバスに所属してます。ちょっと勝ち気なタイプということですね。でちなみに体育祭とか応援団とか合唱コンクールとかね、ああいうの率先して参加者タイプの子ですね。はい、で卒業式で真っ先に大きい声で泣く子ね。こういう人が一番人生成功するんです。間違いないです。はい、人当たりが良くてちょっと性格強いしグイグイ行くけど優しい、それがテルナです。8位、ニンフィアですね。ブイズですね。はい、EV 化の進化系のポケモンでございます。まあニンフィアはね、見てわかる通り、まあアイドル系声優ですね。まあファンサービスが非常に旺盛、サービス精神が旺盛な女の子でございます。熱狂的なファンというのがね非常に多く、まあワンちゃん引退した後も応援してくれるようなね、熱いファンが、まあ囲いというんですかね、そういったのが、まあ、割と多いタイプの女の子かなと。まあ小さい頃からダンスは得意ということで、ライブの度にね、ダンスは披露していると思われます。歌は多分中の芸ぐらいでしょうね。まあ、割とキラキラした声を出す女の子です。それでは第7位ミミロップですね。まあ、ギャルですね。渋谷ラブ、財布ビトンかな。大体もう会いたくて会いたくて震えてるタイプですね。ちなみにミミロップね、20代後半になってくると、だんだんね、そのギャル系のメイクが恥ずかしくなってきます。これによってね、清掃系にね、いきなりクラスチェンジを行いますね。で、それが20代後半の時に付き合い出した彼氏に、当時の写真を見つかりまして、非常に恥ずかしい思いをします。はい。まあ、そんなところが可愛いんですけどね。はい、その赤面している清楚系に転じたミミロップ、はい、非常にタイプですね。第6位キルリアですね。はい、こちらでございます。あ、こちらもポケモン GO にも実装されておりますからね、まあ皆様は割とわかるんじゃないかなと思います。中学2年生ですかね。中1かな、多分中1です。はい、高校生のお姉ちゃんがいます。最近嬉しかったこと、キルリアが最近嬉しかったことは、まあ、中学に上がったことで自分だけの部屋がね持てたこと。今まではお姉ちゃんと同じ部屋だったんですけど、で最近の悩みはですね、まあ、ちょっとキルリアね、中学受験を行いまして、まあ、小学校までのね、公立のね、小学校の友達が、ちょっと今、全然同じ学校にいないと。だから一からね、友達関係築かなきゃいけないっていうのが、今、ちょっとね、悩みですよね。まあ、でも、キルリアはね、まあ、引っ込み思案な性格ですけど、根は真面目なんで、うん、友達はすぐにできると思います。うん。あと、ま、ちょっと最近ね、ハムスター飼いたいんだけどね、やっぱ引っ込み思案な性格なんで、お父さんお母さんにね、飼いたいなって、ちょっとまだ言えないんですけどね。まあ、そこはね、見守ってあげましょう。みんなね。はい、はい、続きまして第5位ですね。第5位、こちらサーナイト。サーナイトは高校2年生ですね。はい、キルリアのお姉ちゃんですね。美術部なんですけど、アニメとかあんま分かんないですね。県のコンクールとかにね、入賞するぐらいの実力はあるんですけれども、まあ、ちょっと実家に
まあ、美大にね行きたいとなかなか言えないと、あのお金がかかりますからね、あのまあちょっと優しい子なんですよね、実家にあまり負担をかけたくないという思いがね、ちょっと募ってしまいまして、まあこの辺やっぱりキルリアちゃんと自分の意見を言えないというところはね、なかなかちょっとやっぱ姉妹だからね、マッチしちゃってるなって思ったりするんですけども、はい、サーナイトちゃん可愛いんで、告白されて一回付き合ったんですけども、ちょっと男の人と付き合うというのがいまいちよく分かんなくて、結果すぐにね、別れちゃったという悲しいね、そういった過去がありそうですね。はい、残念ですね。はい、僕だったら幸せにするんですけどね。第4位、甘まい子。もうどう見ても天真爛漫な女の子でございます。はい、明るい子ですね。この子はもう男女分け隔てなく仲良くできる。これ大学に行ったらもう大変ですよ。後輩からも好かれ、同期にも尊敬され、もう先輩からもみたいな、こう頼られるタイプですね。つまりサークルの中心人物とかになるタイプ。でもあんまね、でもね、ちょっと男の人の影響を受けすぎるんですね。その時々付き合った彼氏の影響がすごい色濃く出てしまう。だから男の子にね、甘まい子ちゃんが、なんか好きな漫画あるって聞かれたら、もう大体ね、クローズ、ワースト、あと牛島くん、この辺ですね、を上げてきます。で、男側からすると、お、趣味が同じだと、あ、これは俺ら相性いいんじゃないかと思われがちなんですが、違います。それは昔の彼氏の男の趣味です。だから君が共感を覚えて感動しているのは男の影だからね、そこのところ気をつけろよ、違うからな。まあでもね、そういうね、男の子がね、影響を受けがちな女の子もね、まあ憎めないんですけどね。第3位、カプテテフちゃんですね。はい。これサンムーン、ウルトラサンムーンですね。出てきている、まあ純伝説ということでね、割と記憶に新しいポケモンです。まあ甘まい子ちゃんもね、そうなんですけども。カプテテフはそうですね、吉祥寺の雑貨屋さんの店員さんですね。ラッシュ、好きですね。石鹸売ってるところ、ラッシュ、すごい。通うのがすごい好きです、この子は。うん、マイブームは多分ね、バターコーヒーですね。はい、ただしばらくはね、世界一周旅行に行きたいななんて思ってる感じですね。はい、グアムにはね、先月行ってますけどね、ちょっとグアムじゃやっぱ足りないんでしょうね。だから今はちょっと雑貨屋さん手にしながらお金を貯めているところです。はい、お母さんが姉妹みたいに仲いいタイプの子ですね、カプテテフちゃんね。はい、それでは第2位、第2位はクチートですね。はい、もう最近僕の中で割ともう急上昇、もうギョンと入ってきてもランクイン今回しちゃったんですけども、まあクチートはね、まあ陸上部ですね、短距離の方の陸上部ですね。まあこの髪の感じ見てわかると思うんですけどね、はい、陸上部、うん、もう一択ですね。まあ剣道部かもしれない、陸上部だな。うん、でも日に焼けるんですよね、陸上部ってね。うん、外でやってると。だから、ちょっとね、本当は色白なんですけども、ちょっと焼けちゃってね。はい。あと、まあ、短距離やって、ちょっとずつ太ももがやっぱり大きくなっちゃってるの。これがね、コンプレックスね。日に焼けることと、この足が太くなることがコンプレックスです。はい。で、まあ、いわゆるツンデレみたいなね、そういったタイプの子なんだよね。で、制服は着崩さない。全然着崩さない。うん。で、おじいちゃん子。おじいちゃん子。おじいちゃん大好き。おじいちゃん子の制服きちっと着る女の子、どの辺に住んでるかな。秋田の陸上部、秋田の短距離メインの陸上部のおじいちゃん子、それがクチート、かなりタイプですね。あ、ちなみにこういう子が運動一直線の真面目な子が同窓会とかで久しぶりに会うとものすごく垢抜けてめちゃめちゃ化ける、こういう子がね、大人になってからモテるタイプですね。そして第1位、こちらベイリーフですね。はい、ということで、まあ私山田はね、まあベイリーフ、ベイリーフがやはり僕の、一番ですね。はい、まあ見てわかる通りね、割とね、がっしりはしてるんですよね。なんですけれども、これは裏を返せばですよ、まあしっかりとね、その運動をねしてきた子なんですよね、ベイリーフってね。運動もしてくるし、よく食べて、よく動き、よく笑う子、これが男にとっても一番なんですよね。うん、笑顔だ、もう笑ってるんですベイリーフは、いつだってね。さらにその笑顔に嫌味がない、すれてない、まっすぐなんです笑顔が。これはなかなかできませんよ、逸材です。はい、
ということでね、今回私山田が思う可愛いポケモンランキングトップ10、上げさせていただきました。どうです、気持ち悪いでしょ。はい、まあまあまあちょっとね、こういう感じでね、ちょっと僕が、まあ、あのポケモンをね現実のね人間に例えたら、まあ、こうだよねと、言った話を、まあ、ちょっとね今回つらつらとさせていただきました。あ、まあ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 、ここまで見ていただいた皆様は多分分かってると思いますが、ネタ回です。はい、ということでね、こんな感じの動画もねたまには遊びで撮ってやろうと思いまして今回やっております。まあよかったら感想をください、コメント欄の方ですね。大丈夫です、キモいで溢れるのは分かっております。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。はい、ということで今回はこの辺で終わりましょう、また別の動画でお会いしましょう。バイバイ。